聞こえてるでしょうか。今台風でやばいです。ここ音が。なんでこんな音がするのかっていうと、僕は昼寝しちゃって網戸っていうかあれ防波堤っていうのはあれ閉めるの忘れたからです。今めっちゃ降ってますけど、今のうちに閉めないと思います。じゃあまずこっちからよしよしよし。あ、やばい、顔が映りすぎ。やべえ、これ開けらんねえよ。あー、怖い。ミッションコンプリート。まだもう一個あります。ミッションコンプリート。